おはようございます。栃木のたけし農場です。シニアクラブがね管理している、県道の脇の花壇ですね、雑草が生えてきましたのでこれから除草したいと思います。でこれはね今年の7月いつものようにね、ここにマリーゴールドを植えるという話でした。じゃあこれからね、プリグロックス、40倍液かなをかけていきたいと思います。しまいますのでね、動画は一旦止めます。はい、終了です。植えた覚えないんですけど誰か水仙植えたんでしょうかね。手前の方、白い水仙が咲いてます。これどうしようかな咲き終わったら抜くのか、どうなんでしょう。まあ後でね、クラブの会長さんに会ったら聞いてみようと思います。はい、除草剤の散布終了です。